場所ね。マスカー、これは何だろう、トリプルクト、トリプルカスク、バーボン、シェリー、マルサラの樽を使ってる。ってことはマルサラだとすごくフルーティーなニュアンスがある。でシェリーだったらちょっとメローで、ちょっと秋らしい、ちょっとウイスキーを感じる。そしてバーボンダル、ナッティだったりバニラを感じる。ちょっと試してみたいな。バスカストリートパフォーマー。そうですね。なんかカルチャーを感じる、シンパシーを感じる。僕のコンタートゥーともマッチングしてるんじゃないですか。じゃあちょっとテイスティングしてみようかな。トリプルウッド、そうですね、香りでいったらマルサラを結構感じて、ちょっとフルーティーからはすごく綺麗なゴールドですね。シェリーダルのめちゃめちゃそうなんですね。ブラウンカラーよりはアンバーな感じです。香りはアイリッシュらしい香りプラスすごくフルーティーさを感じますね。テイスティングしてる、そのアイリッシュウイスキーらしいそのライトなニュアンスと、やっぱりその丸さを感じて、ほんとフルーティーな。そして最後にちょっとナッティーが残って、フィニッシュはちょっと長めにフローラルなニュアンスがありますね。っていうウイスキーですね。スロンちゃん